人間です。どう見たってそいつただの人間だろ。撃て！泉君、そいつから離れてこっち。最後の警告や。取らんと撃つ。撃った！誰や！人間の手で普通に育ててやってくれ。お預かりします。市役所の制圧作戦、サットが全滅したらしいと。他の4人を完全に統率している。圧倒的な一人だ。逃げよう。怖い。ダメだ、浅い。逃げろ。2人とも死ぬことはない。私はもうそうだ。私がいなければ君はもう見つかることもない。里美。新一君、どこにいるの？右？見つかる。あいつが来る。新一君。必ず戻る。どこだ！
君の勝ちだ新一。どうして知っていてやったんじゃないのか。新一が刺した鉄棒、大量の放射性物質が付着していたんだぞ。復活できるのか。五分五分だろう。今から挽回するためには休んでる暇などないぞ。ちょっとだけだよ。新一、君とお別れしようと思う。何言ってんだよ。君が触れた放射性物質はかなりの細胞を傷つけた。私は長い眠りにつくことになりそうだ。何年か、何十年か、あるいは死ぬまでか。意味がわかんないって。そろそろ行く。今までありがとう。いいえ。美味しそうだな。何？いや、俺っての？遅刻したの誰だ。はい、いってらっしゃい。さとみ！ちょっとあんた何やってんだよ。聞いてる？やめろ。どうする気だ？お前は俺のこと知らねえだろうけど、俺はお前のことよく覚えてんだ。さとみ？さとみ？大丈夫か？ミギーなのか？